しおりです。旅行が大好き。台湾の中部と北部の里山地区に全長 150km 余りの道路があり、そこでは八花の風情が感じられます。台湾の人はロマンチック台山線と呼びます。都会の人混みを離れ、ゆっくりここを歩いてみましょう。オールドタウンの素朴なグルメ、ちまきや戦争、そしてキャッサバゼリー、どれも未体験の美味しさ。目を奪われる苦花の輝き。赤々と燃える木仕様、1250度の高温が生み出す素朴な陶芸品が目の前に現れます。留下几年做功夫，天下交朋友，朋友多来天天聚聚，腹中一面茶。漂う油切りの香り。水流动，水流逝，人也是不到底，唔到底係怪東西，夢又是拍了頭啊。拍了頭也冇關係啊，莫做喊跳。讓你依個年輕哥那扮也翻條來，老樹頭上有條雕啊，古老的咕咕咕咕，也掛掉你毛晒，小阿紅不得愛。條條愛的馬車條狀空空嘅盤盤條，你乖乖來愛乖乖，古老的乖乖乖乖。耳に聞こえる笑い声、賑やかな八花の劇団。八花建築の美しさを楽しみ、祖先の子孫に対する期待と祝福を監督。蛤蟆哥啊，杉樹咯，呱呱乖乖。阿順八個阿妹順順，哦哦嘿嘿啊啊，好的你兒你靠愛，古老的乖乖乖乖。心飄飄，個人飄飄，凡事要翻顏色。大路唔行嘅大溜呀，溜呀溜個條溜。若者たちの帰郷への理想に感銘を受け、八花のおもてなしに感動。この時わかるロマンチックの本当の意味。愛と理想、ロマンチック、台山線。